はい、どうもゴンです。ということで、今回はこちらのグルルアグロを紹介したいと思います。こちらのデッキですが、昨日行われたジャパンスタンダードカップにおいて、10勝1敗で見事優勝を果たしたデッキですね。新環境初の大型大会での優勝ということで、今回はこちらをピックアップしてみました。見てもらうとわかるのですが、グルール紅葉とグルールウロボロイドのハイブリッドのような形になっていて、それぞれのいいとこ取りをしたようなリストですね。ハイブリッドが成り立つ最大の理由は、やはりアナグマモグラの子で、1ターン目にラノワールのエルフから入れた場合、2ターン目には2マナ1を2体展開することができ、分回りだと3ターン目にウロボロイドプラス何かという展開もでき、単純に展開速度がとんでもないことになっています。過剰マナの使い先は自然の立動しかないのですが、展開速度が異常に速くなるということで、アナグマモグラの子の強さが伝わるリストですね。最速パターンだと3ターン目に7マナを出すことができるので、過剰防衛を構えながらウロボロイドを出せるというのも、このデッキの分回りパターンの強さとなっています。サイドにはアナグマモグラミラー対策と思われる炎魔法が4枚採用されていて、相手の分回りを防ぐ対策がされていますね。はい。ということで今回も BO3 ランクマッチで収録していますので、実際にどんな感じで回るのか、試合の方をどうぞ。さあやっていきます。こちら5手。これは、ちょっと土地が多めではありますが、キープしていきましょう。さあ、相手はイゼットから、ラノエルが倒されなければ、2ターン目に2マナが2枚展開できますね。さて、土地がちょっとかなり多めですが、ラノエルからマナを出して、アナグマモグラの子で、グルルランドをクリーチャー化、そして脱走ですね。ウロボロイド欲しいですが、今すぐ出せるわけではないですが、ウロボロイドもらっていきましょう。2ターン目にね、4マナ使えるのが、やはりこのデッキの強みですね。さあ、構えてくる。律動は、悪くない。相手構えてきてるんでちょっと怖いですが、ウロボロイド出してみましょう。2マナ払いカウンターだったら、払えるんで、大丈夫ですね。あとは3点以上の火力があるかどうか。さあ、誘発まで行く。大丈夫そうですね。で、スペル連打のことを考えると、まだちょっと殴れないかなという感じですね。次のターン以降、殴っていきましょう。カウンター持ってましたね。これの2マナだけなんで、はい。これ同様と、採用いきましょう。相手イゼットスペルなので、天球技入ってるので、とりあえず、アーティファクト破壊は入れていって、で、基本的にはスペル連打デッキということで、トカゲも効くっちゃ効くデッキですね。入れておきますか。で、墓地対策も効くんですけど、そこまで入れるかと言われると、なんともな感じですね。むしろどっちかというと、抜いていいまである。こんな感じで、いってみますかね。さあ、一歩目勝って2試合目。いいですね。ちょっと始まりの待ち2枚っていうのが痛いですが、1ターン目ラノエルから入って、2ターン目アナグマモグラまでいきますね。さあ、とりあえず出していきましょう。ラノエルとアナグマモグラを持ってる時の安心感がやばいですね。さあ、構えてくる。めちゃくちゃカウンター構えてそうな動きなので、このターンアナグマモグラ出すというよりも一番カウンターされていい脱走からいきますか。さあ、止まってくる。ですね。はい。このカウンターは読めるのでいいでしょう。さて。で、こうなると、ドレイク、はい。そして、ラノエルをバウンス。はい。バウンスは、別にいいですが、アナグマモグラから、どうするかな。トカゲ先に出すか、ラノエル、ケダモノと出すかの2択ですね。先にラノエルからでいいかな。トカゲも効くっちゃ効くんですが、これオートタップだと無色マナから出されてしまうんですね。なるほど。これちょっともったいなかったですね。
まあ確かにね、基本的にライフを払わないようにオートで払われるんで。さあ、そして除去られていく。まあ、トークン1体ぐらいはいいかな。さて、アナグマモグラもう一回出していくんですが、これで6マナ出せる状況ですね。ただし、マナの使い先は特になし。まあ、とりあえずトカゲと毛玉を出していきましょう。あと1枚何かを引ければという感じですね。まあ、律動かウロボロイドが一番欲しいかな。さあ、トカゲまで出していく。まあ一応ドレイクはおそらくトカゲで止まっていくかなと。さあ、これは天球儀をドレイクにつけて、で、さらに天球儀。まあドレイクのダメージを通したいっていう感じですね。ただ、ここは殴れず。ちょっと、でかいとこが欲しいですが、まあ、相手も飛行クリーチャーしか殴れない状況ということで、現状、まあ相手の方がやや微有利ぐらいですかね。さあ、さらに天球儀をドレイクにつけていく。これでスペル唱えるたびに、プラ1カウンターが1個、2つ乗っていくという形ですね。まあさすがにラノエルいらないので、ラノエルでジャンプしますかね。フルブロックとかはちょっとリスクが高いですね。まあラノエルブロックでいきましょう。ジャンプブロッカーが切れる前に何かでかいスペルが欲しい。さあ2点入って残り11点まで。脱走。はい。トカゲで1点を食らっていく。お、ウロボロイド。いいですね。さあ、ウロボロイドを出していきましょう。2マナ払いカウンターは大丈夫ですね。まあ、このデッキにおいてその脱走って結構使い勝手が良くて、まあ、2ターン目に、アナグマモグラを探しに行けるっていうのも強くて、で、まあ今みたいにマナが余ってる状況であれば、ウロボロイドとか普通に持ってくることもできますね。さあ、全体的にでかくなっていく。まあこのままあと1、2ターン耐えればという感じですね。さあ、ドレイク殴ってくるか。これは、まあただ、ここもまだチャンプでいいかな。で、ミスラランドのこと考えると、トカゲをもう差し出していいかな。まあ次のターン、そのミスラランドプラスで殴れることを考えると、まあ、土地とかアナグマモグラよりもトカゲを差し出した方が良さそうな気はしますね。まあ、こういう達成してたら、毛玉を差し出しますけど。さあ、ドロースペル。2マナ3ドロー。これ強いですよね。さあ、現状、ブロッカー3体。で、これドレイクね、注意してほしいんですけど、これプラス1カウンターなんで、トークンは出せないですね。フランカウンターを取り除かないといけないので。さあ、ブロッカー3体、残り15点。どうですかね。まあ、次こっち紅葉達成したら、7体で殴れる。紅葉達成。お、そして、暴力的衝動も引いてくる。さすがに勝ってそうかな。一番のインスタントバウンスがなければ、という感じですかね。まあ大体ブーメランに置き換わってるんで。さあ、これでいいですよね。ミスランド起動して、で、ウロボロイド誘発から、フルパンして、始まりの街を起こすですね。で、これで赤マナが確保できたので、暴力的衝動まで使うことができると。さあ、相手ブロッカー3体。さすがに勝ってそう。でかいとこ3体ブロックしても、
はい。これで13点通って、で、さらに暴力的衝動あるんで、これで勝ちですね。これで投了と。GG。さあやってきます。こちら先手。まあ、キープはできるかな。一旦目、けだものから入れるので、まあ、ラノエルも、アナグマモグラもないですが、やってみましょう。さて。ボロスから、ボロスアグロですかね。一応あいつはヘルカイトで倒せるので、まずは、石勢の恐怖からいきましょう。まあ、過剰防衛1枚、捨てる形で。さて。で、こういう展開だと、まあ、紅葉をいかに早く達成できるか、という形になりますね。相手石勢の恐怖を触ってきていましたが、まあ、そこはどちらかというと、除去ってくれるとありがたい。さあ、火のベンダーのクライニータール。2トークン出して、攻撃で誘発型能力が発生すると、カウンターを乗せて、4つ目が乗ったらもう1回誘発。なるほど。これはもう先にヘルカイト出した方が良さそうですね。まあ一応、除去っておきましょう。さあ、これで、とりあえず6点アタック。残り14点まで。で、この兵士トークンも火の技を持っているので、ちょっとこのデッキね、初めて当たるので、どんな感じか。はい。これでカウンターが乗って、で、さらに、この2-1でもカウンターが乗っていくっていう感じですね。次のターン3つ乗るのか。これはなんかもう、迅速に倒さないとやばそうな匂いがプンプンしますね。さあ、アナグマモグラから、とりあえず脱走ですかね。ウロボロイド。なんか間に合うかどうかちょっと怪しくなってきましたが、とりあえず紅葉達成。殴っていきましょう。まあ、ある程度ダメージが通れば、スルーする。ブロッカー立てるかどうかですね。いや、殴って良さそうな気がしますが、さあ、ブロッカー1体。さすがに死ななそうな気はするが、どうでしょう。これは誘発型能力、もう1回誘発。あ、これで、ベンダーが達成して、いや、さすがに死なんだろ。1体ブロッカーいる状況。さあ、めっちゃ誘発して、ブロッカー除去おりますが、11点。はい。ギリギリ耐え。いや、結構相手のデッキ面白いですね。気を抜くと、ワンパンで倒される。これウロボロイド出して勝ちですね。まあ、相手のデッキ、エンチャントを対応するデッキということで、とりあえずエンチャント破壊は入れておいて、あとは、まあ、小粒クリーチャー並べてくるタイプなので、炎魔法は入れててもいいですね。まあ、こんな感じか。あとは何を抜くか。まあ、3マナ域でテルサ1枚抜いて、あとは、まあ、墓地体はいらなくて、まあ、あとはちょいちょい抜く感じでいいですかね。暴力的衝動と木人でいきましょう。さあ、1本目勝って2試合目。これはさすがにマリガンで、はい。まあ、これキープしていきましょう。ラノエルからだったら最高でしたが、さあ、相手、雇われ済みからスタート。おこのラノエルは相当強い。これが除去られなければ、まあ、次のターン、アナグマモグラを2体展開することができますね。リップはまあ、効くっちゃ効くのか。まあ、紅葉デッキではあるんですけど、別に紅葉デッキなだけじゃないんで、まあ、そんなに効かないかな。さあ、これ先に脱走いきますか。まあ、真ん中速は十分にできているので、一斉性の恐怖。
土地かな。さらにアナグマモグラ。アナグマモグラだらけですが、ちょっと他のカードが欲しい状況。さあ、相手職員から状況持ってそう。はい、トーン転下。まあ追放されていくんですが、花形。さあ、2点のウロボロイド。まあ、とりあえずこのターンはアナグマモグラ2体出していく形になりますね。さあ、そして、次のターンにウロボロイドでフィニッシュという形ですね。一時の恐怖、まあ一応ブロッカーとして残すか。ウロボロイドででかくもなりますし。さあ、相手残り2枚だけ。アラベラ。まあただ殴れない状況ということで、まあさすがにウロボロイドで勝ちそう。さあ、ここで投了と。GG。さあ、やっていきます。こちら先手。まあ、キープしますか。分回りはないですが、まあ全然キープできる許容範囲のハンドですね。さあ、相手は青マナからスタート。まだ何のデッキかはわからないですが、アナグマモグラ引いてくる。いいですね。脱走はね、ほんとこれが強いんですよね。まあ実質、アナグマモグラサーチみたいな感じなんで。青黒。なるほど。からの除去。はい。まあ分回りはさせてもらえずと。次のターンウロボロイド出したいって考えると、まあ一室への恐怖からがいいんですが、まあ貪欲にテレサから行きましょう。アンタップインランド引けばいいんで。はい、いいですね。さあ、そして紅葉も達成していく。お、青黒と思いきやグリクシスなし。なるほど。グリクシスエンチャントみたいな感じなんですかね。どうでしょう。とりあえずウロボロイドからいきますか。さあ、全体強化からテルサは殴っていく。まあ、エンチャントは別に拾われてもいいかな。まあ、タフネス4ありますし、逃げ話は効かない状況。さあ、なしアタック通ってから、エンチャントはなし。からのアズーラ。あれですよね。呪文コピーのやつですね。ただ、過剰防衛引いたので、これはもうこのターンに勝ってるか。このターンにというか、まあ相手2体マスブロ。なので、一室への恐怖出してから、けだものディスカード。はい。で、職員からの過剰防衛でウロボロイドをもうこれメインで使っていく。で、フルパンですね。さあ、これ2体ブロックしてようやくギリギリ耐えの形ですが、まあこれ投了と。さあ行きましょう。まあ相手は3色デッキなので、大山猫は入れてもいいかな。で、まあ除去コンみたいな気はしますけど、まだちょっと全貌は明らかになっていない状況。ヘルカイトはいらなそうで、一応なしが嫌なんで、稲妻の一撃入れてみますかね。まあちょっとこれは、2試合目負けたら3試合目考えましょう。で、ちょいちょい抜いていく形でいいかなと。あとは木人でいいかな。さあ、一歩目勝って2試合目。分回りはこれもなしと。マリガンしてもいいですけどね、これ。なんとも言えないハンド。ウロボロイドが1枚他のカードだったらって感じですが、さあ、ただ土地1。さっきより悪くなりましたが、まあ、キープしていくしかないか。
一応ラノエルが除けられなければ、一斉性の恐怖から、土地を探しに行くことはできますね。土地引かず。さあ、これが除けられるとかなりやばい。かなりやばいというか、まあ大体死にますね。除去はなし。はい。コウモリから。これ、まあ、アナグマモグラか一斉性の恐怖ですが、どっちでしょう。アナグマモグラ。うん。と、そして土地引いてくる。これは偉いですね。であればテルサ行こうかな。大山猫ちょっと捨てたい状況なので、大山猫と、一斉性の恐怖捨てて、土地プラス何か。いいですね。さあ、3点アタック。これは、まあ、ウロボロイドを結構強く使えそうな展開ですね。さあ、ただセシル。過剰防衛。めちゃくちゃ強い。これは、1、2、3、4ですね。アナグマモグラプラス、ウロボロイド出せるので、まあ、ただ過剰防衛構えてから出すかどうかですね。まあ、倒される可能性はありますが、まあいいか。さあ、テルサ殴っていきましょう。相手はセシルとは相打ちを取るかどうかですが、相打ち取る。さあ、まあ盤面的には結構こっちの方が有利な状況。あとはウロボロイドが除去されるかどうかですね。アズーラ、はい。これもう勝ったんじゃないかな。コモに殴ってくる。ブロッカー1体だけなんで勝ってそうかな。5の8、7、まあさすがに勝ってますね。さあ、ウロボロイドで全体強化されて、勝っていくと。GG。良ければチャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。高評価が動画制作の励みになります。それでは、またね。